はい、それではね、今後ね、カリキュラムは、攻略北大生物2004ね、速報バージョンですね、速報バージョンね。これね、今撮影してる日、実はね、2014年のね、2月のね、26日っていうね、試験のね、終わった次の日ですね。次の日ね、朝にね、もう頑張って、ね、インターネットね、開いて、ね、どっかね、問題ないかなーってね、必死に探して問題点に入れて、で、ね、回答を作って、っていう感じでね、26日ね、午前中頑張って作りました。ね、プリントと、プリントね、まあ、作って、回答を作ってしました。はい。逆ですね、回答を作ってプリント作ってしました。ね、まあ、そういう感じの、授業になってますんでね、ちょっとね、もしかするとね、急いでね、バーって作ったんでね、なんかね、誤りあるかもしれませんね。なんか誤りがある場合はね、この速報バージョンじゃないように、じゃないやつでね、改訂版でね、出しますんで、ね。この速報版ってね、なんかまあ、速報バージョンのね、時の、授業の時はね、この辺にね、この辺とかね、まあ、この辺とか、どっちかにね、速報バージョンってね、まあ、こんなん書いてますから、ね。その時はね、まあ、速報バージョンだな、なんだなと思いながら見てください。で、とりあえずね、それ、その速報バージョンで、ちょっとね、まあ、置いといて、で、まあ、もう一回ね、僕、ちゃんと、もう少し暇のある時に、ね、問題見返して、で、自分のね、撮った動画見返して、これ、まずくねとか思ったらね、速報バージョンじゃなくて、ね、改訂バージョンとか言ってね、書いてね、まあ、またそれも同じにね、右端か左端あたりにね、まあ、改訂バージョンって書いて、書いてるようなね、授業のやつとか、あげたりしますんでね。まあ、ちょっとね、速報、まあ、多分4月のね、4月入ったらぐらいかな。4月入ったぐらいになったらね、まあ間違ってたら改訂版出しますんで、ね。それまではとりあえずこの速報バージョンで行きましょう。ね。はい。で、まあイントロダクションってことでね、まあ内容とか対象とか話しなあかんねんけど、この、速報なんでね、今回は。まあ対象としては、まあこの速報バージョンの方はね、まあ北大受けた人かなって感じですね。北大受けた人。ね。で、北大受けた人。を中心に、あとね、あれですね、ちょっとね、前期ちょっと手応えなかったな、やばいな、ね、後期受けないといけないな、生物使わないといけないな、ね、っていう人、ちょっと見といてくださいね。もしかしたらね、何か役に立つことあるかもしれませんからね。結構ね、なんか割とね、前期でね、出た問題と似たような問題がね、どっか他のね、まあ北大以外ですよ。まあ今回北大以外で、まあ今回北大の解説するんでね、北大以外のところの大学の、入試問題とかで見かけたりしますんでね、ちょっとまあ見てると役に立ったりすることもあるかなーっていうね、まあちょっとね、それぐらいのね、まあ気持ちで、まあ見てもらえたらいいかなと思いますね。内容、まあ内容はまあ2014年の北大生物の解説、内容、対象、あとは、まあ授業の流れですか。授業の流れはまああれですね、まあ、北大ね、生物ね、2014年受験した人はね、まあ、そのままね、すぐにもう、授業の方入っていってもらって。で、ね、北大以外ね、ちょっと前期受けたよっていう人はね、北大生物のね、問題、まあ、インターネットで探したら、今、僕がね、さっき見た時点では、2箇所ね、ある2箇所のね、予備校と、あと新聞のね、会社からね、出てましたから、ね、そこをまあ、ちょっと、探して見てみてください。はい。まあ、そんな感じですか、イントロダクションは。はい。それではね、早速、次のね、授業から、第1問のね、回答解説していきますんで、次の動画に行きましょう。